本です。今回は股関節の状態や痛みはこれをやるとどんどん悪化していってほぼ良くなることがないという理由とその対処法を実践していきます。股関節の痛みが長引いて治らない、こういった場合大体のケースで病院で何かしらの診断を受けている人が多いですが、大体言われることが中外形成不全であったり変形性股関節症なんですね。まあどちらも骨の形状が通常とは違いますよということを言っていて、だから動くときに骨がぶつかったりして痛いんですよという話なんですが、まず大前提として本当に股関節の骨がおかしくて痛みが出ているのであれば何をしても治らないです。骨の症状というのは進行性な上にぶつかっているのが原因なので、このぶつかっている部分をどうにかするしかない、つまり手術するしかないということになってしまうわけなんですね。ただ実際これが原因で痛いという人は少なくて、大体の場合この股関節の周りの筋肉が悪くなって固まってしまうせいで痛みが出ています。そして骨か筋肉かの見分け方も単純で、日々の生活の中で痛みに波があるかどうか、骨の変形の場合は進行性でぶつかって痛いというのであれば、一度ぶつかり出して痛みが出たらずっと痛いんですが、大体の人は大小ありますが痛みに波があります。ということは体の中で何かが変化しているから痛みにも変化が起こっているというわけなんですね。でも骨の変形は進行性でそう変わるものではないですから、じゃあ消去法で後回りで股関節に痛みを出すものは何かとなってくると、慢性的な痛みというので残ってくるのは筋肉だけになってくるわけなんですね。なので痛みが治らない大多数の人というのは筋肉に正しくアプローチできていない人ということが言えるわけなんですね。ここまでを知ってもらった上で、そこでこういった人がやってしまう最悪なことなんですが、まずですね、安静に日常を生活しようとしてしまうことなんですね。とにかく痛い股関節を動かさないように生活しようとします。まあ痛いから動かせないというのも当たり前の話なんですが、とにかく自分自身でも限界まで極力動かしたくない。動かせば動かすほど痛みだけでなく骨もぶつかってこの症状も進行していくんじゃないかとか、そういう風に考えている人とかも多くて、それだけに絶対に日常生活の中では動かしたがらないんですが、こういう人に限ってですね、一転してむちゃくちゃ運動はやりたがるんですね。これは日常生活全然自分で動いていないっていうのを自覚しているから、逆に何かしないとやばいという気持ちだけが高まって運動しようっていう考えになったり、筋肉を落とさないようにだったりとかですね、筋肉が強ければ関節が守られるから痛みが改善されていくんじゃないかとかですね、病院でやってくださいって言われたからとか、そういった理由なんですけれども、日常を安静にしてその代わりに運動を追加する、このやり方ですね、やっている人多いんですが、この組み合わせが筋肉の症状にとってはもう一番最悪で、しかも筋肉が悪い人が一番やってる組み合わせにもなるわけなんですね。まず安静ですが、体は動かさなければどんどん固まって動かなくなっていきます。なので基本的には筋肉を硬くしないためには動かしていかなければいけないんですね。ですが股関節が悪くなった人は日常の動きを極力セーブしようとします。まずこれで自ら股関節を悪化させる方向に向かっていくわけですね。そしてその状態を作ってからですね、さらに追加で硬くなってる筋肉を追い込んでいこうとするわけなんですね。そしてこの理由がですね、日常動いてないから運動しないとやばいなんですけれども、だったら運動じゃなくて日常をまず動くことを考えなければいけないんですね。ここがまずですね、考え方を一番変えないといけない部分なんですよ。日常極力動かないようにして固める時間をそのまま放置して運動だけしてどうにかしようというのはやっぱり無理なんですね。じゃなくて実際一度頭の中でもいいですから、痛みこらえて運動している自分を想像してみてほしいんですが、どう頑張ったって痛い場所の思いっきり力入れてこらえながら運動するような、こういうスタイルしかできなくなってしまいます。このせいでトレーニングすると筋肉がまずむちゃくちゃ固まっていきますし、その上にここに力をかけてさらに筋肉に負荷をかけていっているわけですから、二重の意味でやればやるほど筋肉はどんどん負担が溜まって硬くなっていきます。なので痛みある人が運動すると調子悪くなる人がむちゃくちゃ多いんですね。だからですね、ここまでをしっかり聞いてもらって、まずこんなことをしたら絶対ダメです。今日からは日常動く量を減らしてそれを運動でカバーっていう考えではなくて、まず運動はいずれ体が良くなったらやるにしろやらないにしろ今は一旦置いておいて、日常を普通で動い
ていくように、こっちで動いていくという意識をですね、まず持つようにしてください。これをしてもらうだけで、日常を無駄に安静にして動かさないようにして固まっていた筋肉が動くことになりますし、プラス運動で無駄に負担をかけて硬くしていくっていうこの部分も消えるので、まずはここを意識してもらうだけでもかなり状態は変わってきます。ここまでをですね、しっかり理解してもらった上でですね、ではじゃあこの日常ですね、どのように動いていけばいいのかということとですね、股関節の動きをさらに良くしていくためのトレーニングをですね、今から実践していきましょう。はい、じゃあですね、まず日常生活、動くときに意識してほしいことなんですけれども、今日からやってほしいことはですね、日常生活はですね、安静にしないでできるだけ普通に生活してほしいんですね。この普通にっていうところがポイントなんですけれども、別に無理やり日常生活を動いてほしいというわけではなくて、痛くなる前普通にやってたことをですね、できるだけそれに近づけて普通にやっていくようにしてほしいということを言ってるわけなんですね。なので足痛くなる前、普通にエレベーターとかエスカレーター使ってたのに、この話聞いたから今日から階段使おうとかをしてほしいというわけではなくて、できるだけ前やってた動きに日常を少しずつ近づけていく方向に持っていってほしいと言ってることをですね、ここはですね、ちょっと勘違いしないようにしておいてほしいんですけれども、そういった中で特に意識してほしいことがですね、まあ日常実際動く量減ってるのは動かすと痛いからなんですけれども、とはいえじゃあいつまでも痛いから動かないってやってると、いつまで経っても動けなくなるんで、今日からですね、怖いんですけれども痛みをかばわないで動かすということを意識してやってほしいんですね。24時間常にどんなシーンでもかばわない。かばうっていうのはどういうことかというと、痛い場所をゆっくり動かすようになる、そして常に動かすときに力を入れてしまうようになる、痛みをこらえようとしてですね、そして動く量をすごく小さくしてしまう、この3つの状態をかばうと言います。で、今日からは日常生活はかばわないように生活していってほしいんですね。かばわないっていうのはどういうことかというと、これの逆ですね。痛いとなっても全然いいですから、できるだけ大きく動かす、そして早く動かす、そして動かすときに力を入れないようにする。途中動かしてる時に痛ってなったらビクってこうやって力入れたくなるんですけども、それもしない。もちろん本能である程度力がグッと入ってしまうシーンはありますけれども、それ以上は絶対に入れない。力は常に抜く。これはどういう動きをする時でも、今日からですね、日常を動かす時は徹底してください。痛いとなっても力は抜き続ける、できる限り。これを意識して今日から日常を安静でなく、ちょっとずつ動く量を増やしていってください。これをやっていけば、どんどんスッと足を上げたりとかですね、動かせるようになっていき、やればやるほど実は痛みというのが遠のいていきますし、動かせる量も増えていきます。安静したところを動かしていくのは怖いですけれども、少しずつですね、変えていくようにしてください。ここまでですね、股関節がダメになってしまう理由をお話しさせてもらったんですが、ではですね、こういった動きをやりやすくするためのトレーニングというのはですね、今からやっていきましょう。じゃあまず最初はですね、このように足を曲げた時にですね、足の付けにできる曲がりじわあるんですけども、それのちょうどこの真ん中の部分ですね、そこに親指をこのように2つ重ねてもらって、グッとですね、自分の体の方に押していきます。これを30秒ですね、座った状態でやっていきます。では今からいきましょう。グッとですね、真下に親指で押してください。親指で押すのがしんどい人は手のひらとかですね、こういうのでグッと押してもらっても構わないです。自分でやりやすい押し方で押してください。これはこのようにグリグリしなくてもいいですから、グッと真下にですね、押し続けてください。はい、じゃあ次2セット目ですね、同じようにいきましょう。はい、じゃあ次はですね、足を少しこのように開いてもらって、指先まで力抜いて、このようにですね、足を左右に揺らしていきます。これを30秒2セットですね。では今からいきましょう。はい、OK です。はい、じゃあ次2セット目ですね、同じようにいきましょう。
定です。はい、では今回の動画を参考にしてこれからの健康な体作りに役立てていってください。ではまた次回の動画でお会いしましょう。